Windows ME を常用していた時、付属するゲーム、3D ピンボール、スペースキャデットにハマっていました。与えられたミッションをクリアしていくのですが、そのルールを知ったのは、だいぶ後で、単純にピンボールゲームを、楽しんでいました。Windows 2000や、XP に移行してから、すっかり忘れてしまいましたが、Windows Vista から消滅していました。あれから13年、Windows 8を購入したら、ストアでピンボール FX2 なるゲームを、見つけました。Xbox を使ったことがない管理人は、詳しい事情を、知りません。しかし、無料でダウンロードできるので、遊んでみました。うわあ、3D ピンボールから、いきなりこれにジャンプアップしてしまいました。なんなの？これ、13年経つと、こんなになっちゃうの？まずいまずい、置いてかれないように、頑張らないと。別に、デザインがすごくなったからって、ビビってるわけじゃないんだからね。全然、3D ピンボールと変わらないんだからね。そしてこちらが、マイクロソフトサーフェス RT で、プレイしているところです。13年も経つと、ピンボールの操作方法も、変化します。13年前、こんな形でピンボールゲームを、するとは、想像していませんでした。ぬお、スペースシャトルが飛んできた。確か、引退したのでは？最後まで見てくれて、ありがとうございました。